嘘や。さすがに半袖で半自動溶接は辛いですよね。そうですね。あちゃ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 。長袖だったらいいんだけど暑いから。暑いから嫌ですよね。暗くて見づらいな。本当ですよね。もう燃えてる。下を合わせて。ここがずれちゃってあらららららら。
仮付けですね。あれ
その